ちゃいました。 MS194TC トップハンドルで梨はまず梨でいいか。このまま入れてつけてからつけてこれがかかっとるのかということで、こっちか。初めて買った CP エンジンチェーンソー CP も初めて青35センチどうやって装チェーンは、D で円錐。したら量入れて量を入れてエンジン始動。チョークいるかな。で来た。でなしでやってみるか。いるのかね。あれなんでない。なんでかからんの。
ブレーキでおかしいな。鳴らしの続き、まずブレーキ、そして、これは押したからいいとチョークで、こうでこうでこうこうでこうで離してこうで、チョーク下からこれで引っ張ると。でこれを戻して一回ついた。お